今やね、ケリー・スレイターがね、あのパフダディのパーティーに参加してね、薬物とアルコールでね、あの手ごめりされたっつってたんだよ、ね、お前てめえにこの、あ、お前お、ね、てめえに俺の気持ちが分かるかっつってきたんだよ、ね、でシオンとかソアルとか今起きてる大ちゃんとかさ、ね、歌いとかみんなよね、ジェフのヨちゃんとか起きてんだよ、今日日曜日だから、あ、明日学校なのにな、あ、今日日曜日か土曜日か、あ、だからみんな、みんな起きてんだな、リレーにしないでシオンが言ってって言うからさ、ね、そういうのもあるって言うんだけどよ、ね、パブダディがね、パブダディの新しいニュースにしてたんだよ、今6時間前に出てるやつな、今ね、今6時間前にね、人身売買な、人身売買とか、あの薬物とか、あと放火とかね、誘拐とかね、そういうので今までの、まあ、アメリカとかのマフィアでね、その何とかっていう法律が適用されてみんな終身刑だとね、でパブダディ、おー、これ出てこないのかなみたいな感じでね、で俺はもうパブダディがパクられた時からなんでパクられたか分かるんだよ、ね、で、ま、あの MC8、ね、あのポケットいっぱいの涙っていうね、メラストゥソサイティの主題歌とか MC8 がもう出てこないって言って、ね、僕も言うって、エミネムも言ったんだよ、ね、僕もって言ってさ、で俺もって言ってね、あのアイスキューブも、ね、スループドキドックもドクタードレも、ね、みんな言ってきたんだよ俺にね、で、そうかっつってさ、ね、そしたらケリー・スレイターが言ってきたんだよ、ね、てめえにっつったんだよ、ね、お前じゃない、てめえに俺、あの俺のね、あの、それでそのニュースにそれ見せたら、ジャスティン・ビーバーとか、まあ、有名人、芸能人とか政治家とかもいっぱい来てるって、来てて、ね、あの、ジャスティン・ビーバーが、その14歳か15歳の時に、なんか自分が手ごめにされたみたいなね、手ごめっていうのを犯されたってことだよね、結論なのね。で、その自分が、なんか、手ごめにされたのを曲にしたんでしょ？それも何回も泣いたりとか、落ち込んだりとかして、まあ、撮影もちょっとあんまり進まないみたいなさ、で、あのパフダディから早く離れたいみたいな、うん、よくわかると、ね、でケリー・スレイターがてめえに俺の気持ちが俺もやられたって、ね、言って、で、あのアメリカの芸能人たちは、まあ、スポーツ選手とかね、政治家とかみんなもうパフダディに招待されるのはされないとステータスを獲得できないとね、ね、アルコールとか麻薬で、あの、言うこと聞かないと、まあ、数日間とか、そこの、ね、パフダディの家が、その、会場だよね。に、監禁されて、ね、セックスされたみたいなさ、そういう感じの、YouTube の配信だったんだけど、で、ケリー・スレイターがてめえに、ね、俺もやられたと。ね、てめえにその、あ、俺の気持ちが分かるかって言ってきたんだよね。お前舐めてんのかって言ってさ、ね、お前ね、でパフダディは今あの MC8 が言った瞬間にもう出てこないんですよ、今誰だって言ったらいいんだよって言ったんだよね。そしたらエミネムが言い出して、まあ、そういう流れになったの、さっき言った流れね。ね、あのケリー・スレイターがそういうふうに言ってね、てめえに、俺もやられたてめえにそのね、俺の気持ちが分かるかって言い出したから、お前舐めてんのかっつってさ、ね。ね、そういうふうに言ったら、バフダディが、彼は神聖だって言ったんだよね。俺のことだよ。ね、彼は本当に喧嘩してるワンオンワンっつってさ、ね。みんなできない、普通はできないっつってさ、ね。お前にできるかって、バフダディが、ケリー・スレイターに言ったんだよね。ね、みんなそのシンジケートのメンバーだよね。ね、まあ、アイスティーもそういう今ね、アイスティーが結構一番上なんだけどさ、でアイスキューブ、アイスティー、アイスキューブ、ドクター、まあドクターどれの上なのかな、ドクターどれ、ね。
スヌープドッグ、ドッグね、MC8、エミネムか、どこにちょっと名前あんま分かんねえんだけどさ、俺さ、なんか重鎮だよね、今のエミネムも、ハリス・カマスのスピーチ、一昨日ぐらいやったでしょ。そういうところを獲得できるのはそのパーティーとかで参加してちゃんとルールを分かってるからっていうことだよね。ゲームセンターにお前舐めてんのかって、お前俺がね普通になんか俺が子供みたいな、俺は普通にしてるわけじゃん、ね、いつもね、ゲームセンターやんねとか芸能界に行かないっていうのはこんなそんなパーティーとか日本もそうだし、ね、世界中とか芸能界がそういうところだって分かってるわけだよね、俺は教育されてきてるのそういうのね。だからこそ敬語にはって親父が、ね、普通に育ってほしいって言ってるわけだよ。金稼ぐっていうのはさね、奥でもねそれ以上でも方法はあるんだよね、芸能界に行かなくてもみたいな、俺はあると思ってるんだよね。でまあ、そういう昔からさ、まあ、子供の時からねヤクザとか芸能界どういうところが分かるかってさね、親父に話されてさ分かるよってさね、麻薬とか、まあ、それセックスとかね、その王様貴族の王様のためにあるからねって言ったんでね、でオリンピックとかねそういうの分かるよってね。でそういうふうに世界を作ってるよ。ね。政界も財界も芸能界も。ね。日本だけじゃなくて、世界中がね。王様なんてダメですよ、貴族だってさ。ね。デパートにも行けないとか、ね。スーパーやコンビニも行けないよ、もちろん。ね。やりたい時やればいいんだよ。ね。薬物でも、売春でも、買春でも。ね。でそこで、スポーツの世界もそうだし、ね、ほらオリンピックとかじゃないフィギュアとかだってそうなんだよね、支配されてるよね、突出しないように弱みを握ってね、酷なことかもしれないけどそれ世界を作ってきてるね、オリンピックでもね、スポーツのゲームね、一つ一つのゲームとか、まあ、賭博とかね、歌でも演劇でもお笑いでも、ね、全部支配の中であるんだよね、支配な。もっと言えば道だとかね、電気もガスも水道もね、交通運輸も電信電話もね、全部支配の中であるわけで、王様がいてね、その王様以上に富や自由を謳歌するってことはできないわけだよな、ね、なんでだって言うと世界の王様たちが手を組んで、ね、特にその国はその国の王様が支配して作ってるわけだから、王様以上に王様みたいな暮らしはできないわけだよね。そういうのしないようにしてる。でもうお金もそうだし、世界中でお金っていうものがあって、お金はどういうふうに作ってるかっていうことだよね。でそのお金を持てば持つほどお金のシステムを考えるわけだよね。で中途半端なアウトロー YouTuber のバカみたいな、分かってねえが金がねえみたいな、努力も大して努力もしてねえのに、そういうやつが一番ムカつくわけじゃん俺としてはね。で、まあ、経理センターみたいなステータスある程度、ね、ステータスを獲得して、まあ、社会的地位だよね。でお前が行きたくて行ったのにね、それ手ごめにされてね、てめえ、ね、俺もやられた、ね、てめえに俺の気持ちが分かるかって、もう舐めてんのかって、お前喧嘩もしてねえのによ、ね、勉強したって世界は幸せにできねえんだよ、な、スポーツやったってそれ、スポーツの中にはね、格闘技と武道も入ってるよ、ね、人に優しくするっていうことは、ね、普通の人に優しくするぐらいじゃ世界は幸せにできねえんだよ、ね、俺の人に優しくするは喧嘩だったんだよ、ね、子供の時によく考えたんだよ。ね、誰かが虐げられてぶっ飛ばされてね、悪いこともしてないのにね、
それでなんか運が悪かったなとかさ、そういうんじゃねえじゃん、ね、お前こんな何もやってねえやつさ、ね、でもやってんじゃねえよと、ね、助けてやんのが、ね、それで俺に喧嘩打ってきたらぶっ飛ばし、ね、その相手をぶっ飛ばして、ね、おなんか助けてやったっていうのが一番かっこいいしよ、ね、それが普通のことじゃねえか、俺の中で普通のことはあったんだよ、ね、だから喧嘩であの日本で一番になってやろう、世界で一番になってやろうと思ったんだよ、ね、そのために俺はサーフィンとスケートボードが必要だったんだよ、ね、そういうふうに生きてきて、お前喧嘩もやってねえのによ、ね、俺は普通にしてガキっぽくいるよ、ね、お前舐めてんのかって、お前俺はこういう感じなんだよってな。だけどヤクザとかやっちゃう、ヤクザでも芸能界でもね、行くと自由にサーフィンできねえだろってね、1万円ぐらいのホテルに泊まって、ね、あるいはその半額ぐらいとか3000円ぐらいの時もあったしよ、ね、もうなんかもう家もなくなっちゃって全然道具もかっぱられてできねえけどね、今でもそういうふうに思ってるよね、金稼いでやってると、ね、ヤクザとか芸能界にも行かないでね、そういうふうに思ってんだ俺はね、普通にだけど勝手にやれってね、薬物でもパーティーやってね、パーティーじゃなくても薬物でもね、セックスでも会心でも売春でもしてね、やりたいやつがやってんだろって、俺が強制してるのがあって、おめえもそこのパーティーに蹴りつけた、自分で言ったんだろって、それでもおめえのね、その恨みつらみみたいなのね、憎しみを俺に向けんじゃねえって言ったんだよ、ね、でパーティー主催した方もね、パプダディとかね、それお前を手ごみにした人間ね、パプダディの下のね、若い衆だよね、にもお前失礼だろって、ね、お前が行きたくて行って、お前が名前聞いたからやれたんだろってな、ね、金も欲しくて、ね、でお前それでよ、ね、やられたことに対して不満だからお前俺に向けたんだろっていう話になっちゃうだろって、普通に考えて分かんねえのお前っつってよ、ね、もう舐めてんだろ俺って、ね、次行ったら殺すかんなっつってよ、ね、で申し訳ないっつって帰り捨てて頭下げたんだよ、ね、2、3回さ、お前ほんと次やっつってんだろってな、次行ったらお前ほんと殺すぞっつって、おめえが好きにやってんのによ、ね、俺に向けんじゃねえよってよ、ね、俺も好きにやってんだよな、好きにやらしてるし、な、本当にぶっちゃけ戦争しようと思うと戦争にできると思うよ俺は、ね、どこの国でも、ね、だからそういうこともやりたくねえしよ、ね、金欲しさに、ね、だから今の大統領だとか総理大臣だとか、ね、その王様とかがやりたいようにやればいいだろうって、な、そういうふうに世界はできてんだよな、ふざけてるやつが多ければそういうね、戦争になるんだよ、けんな、その国の一部とか全部がなんねえだろ、なロシね、ウクライナになってるかもしんないけど、ね、ウクライナって残ってるところだってあるよな、少しな、ってあのミサイルが飛んでこないところか、ところとか、ね、兵隊が攻めてこないところとか、少し先はあると思うよ俺は、ね、それで分かるじゃんみんな、ミスでロシア全体が戦争になってなってねえだろって、ね、イスラエルだってそうだろって、人が集まってね、あの首都あたりは国民がいっぱい集まって戦争になってねえんだろって、そういうふうに作ってんだよ戦争ってな、だからみんなが分かんねえと、この日本は特にな、俺は好きにやらしてんだよヤクザとかね、世界中とかにもいいんだよそれでね、買春買春してないとか薬物やりてえなと思った時に、そういうふうにしかも金も稼げるっていうシステムね、そういう場所パーティーみたいなね、そういうのがあった方がいいんだよな、俺はそこの富を得てねえだろって、使ってねえしよ。ね。別にいらねえぐらいに思ってんだからよ。ね、俺も好きにさせてくれって、好きにやってんだからよ、俺は。な。そういうふうに言ったんだ、経理ゼータに。もうほんとふざけてるやつが多いからよ。ね。しかも舐めてくるやつ。アウトロー YouTuber で俺にね、突っかかってくるやつよ。で、俺が知ってると思って、俺に突っかかったりとかするって、よくわかるからだろ。ね。俺のよく行動とか YouTube 見てるじゃねえかよ。ね、俺がすごい情報とか、すごい意見とか、ね、ものの考え方とかね、自分の心を話してたり、ね、知ってることを話してるから、このこともすごいだろ、絶対に。ね、さっきもね、ニルヴァーナで話したこととかも、ね、毎日毎日すごいと思うよ、俺は。ね、YouTube、だから、あの、俺の、ね、YouTube の虜になってる人も絶対
結構いると思うしさ、ね、大体3000人ぐらいとかは結構取り込んだってると思うんだよね。あの最低でもさ3000人取り込むにするって結構すごいよ。本当はもっとあるって言ってんだからさ、ね、何十万も、ね、大体出せばあの3、40万ぐらい本当は言ってるって言ってんだからさ、ね、そんな言われても嬉しくねえけどよ、ね、もうそこら辺歩いてただけで昨日とサングラスが違うとかよ、ね、その辺のおじいちゃんとかおばあちゃんとかみんな言ってあのテレパシーで言ってるの分かるんだよ、ね、3000人とかしか見てねえのにそんなわけねえだろって、ね、たまたまあね地元じゃねえところに来てそんなのみんな分かんねえだろって、ね、もっともっとみんなあの俺の YouTube 全然見てるよ絶対に。俺はそういうの感じていつも生きてるけど、ね、私は YouTube で言うぐらいでさ、ね、あの YouTube の本部に書いて、ね、報告したってそんなの変わるわけねえっていうの分かってるしよ、ね、ちょっと YouTube で言うぐらいだよ、ね、うん、そういうの術も別にねえからよ別に今、ね、それを頼まれてやってんだからさ、ね、子供のところから、ね、分かんねえやつもいるかもしんないけど、ね、本当に怒った時は全然あれだよ本当に言うこと聞くやつはいっぺんになるよ世界中で、ね、大時計がこれも本当に警察だとなめんじゃねえぞって言ってたんだよ、ね、そしてそのねドクタードールとか、ね、アイスティーとかアイスキューブとかねあの MC8 とかスヌープドッグとかスヌープドッグとかエミネムにもお前らさってね、パブダディが、ね、終身刑だとか言って、ね、あのお前らも手ごめにされたり悔しい思いしたのかもしんねえけど、ね、お前そういうふうに言ってお前らが分かってねえところがあると、なんでパブダディがパクられてここが一番肝だよな、なんでパブダディがパクられたかこんなの初めから分かったってさっきも言ったでしょ冒頭からね、金払わなかったからだよな。ジャスティン・ビーバーが14歳ぐらいで、今いくつなんだ ?30 いくつぐらいだろ多分。な、仲間に差し掛かるぐらいじゃねえのか、ね、それで、もう約20年か25年ぐらい経ってるわけじゃねえか。ね、まあ、確実に10年、20年、15年、20年ぐらい経ってたろ。なんで今までパクられなかったことはパクられんで、ね、今になってパクられたんだと。金払わなかったら、ただ単純にそれだけだよ。な、お前らもそれ分かるよって言ってたんだよ。眠さろ遅いかもしんねえけど、な、パブダディが金払う払わないってことで、払ってもってことはあるかもしれねえけど、一回でも大体逆らったら終わりなんだよ、な。やらせてもらってきて何十年も、な。何作ったらでも、ね、自分で作っただけじゃねえだろうと。ね、作り方も教えてもらったり、返却してもらったりよ、な、手加えてもらってやってきたんだろうと。な、その契約する人間もな、男も女も若いのもな、いっぱいでね、ギターやベースやドラムやね、あるいはバイオリンだとかね、トランペットだとかね、いろんな音響ね、そのステージとかもさね、いろんな大道具とかね、小道具とかたくさん用意してもらったりね、その場所とかさね、いろんなさ人間があの応援してくれてね、そういうのも用意してもらってね、そのパーティーも捕まらないようにね、みんながあの言うこと聞くようにね、命令されたように始めね、言うこと聞いてやって金も払ってたのにね、今になって何十年経ってね、金払わねえみたいな、だからパクられたんだよ。そういうことお前ら分かるよと。な、俺そういうの子供の頃から分かってて、ね、頼まれ、親から頼まれ、ね、父親から頼まれたのもあるけど、ね、そんなの分かっててやらしてんだよ、日本でも、今でもよ。な、これからもあると思うよ。当たり前だろってよ。な、人間は調子に乗るからよ、すぐ。な、王様になってみてねよ。な、なれねえんだよ。ならさにしよう。お前、俺がこういう風に分かってて、お前、この暮らししてんのによ。ね、お前、キャリーセレンドとか、
そんなこと言ってくるんじゃねえよ。確かにそのパフダディのことはね、どんぐらい入るのかなと思って気になってたからね、ああと思ってさ、分かりやすいなと思って、だけどそれを軽くパッと言ってくるって、そしてみんなが連続で言ってきたんだよね。さっき言ったようにね、シンジケートだよね、チームシンジケートの人間たちが、でそれお前らが分かってねえぞということの表れでもあるんだよな。分からねえとよ、美人ほど芸能界は行かねえじゃねえか。な、芸能界に行ってる女は悪が強えっていうのは見てわかるじゃねえかって言ってんだよ前からね。買収も回収もしないで一生懸命やるのは男でも女でもいるから、な、かえってそっちの方が幸せだみたいなさ、金ね、少し金に不自由したりするかもしれないけどね、医者や弁護士とかになればね、そこにも関わらないでね、ある程度のね、富がある人生も送れるしよね、そういうのが一番幸せじゃねえか。金がね、金が少しあるとかよね、大した努力もしてねえのにね、金欲して、ね、正義で生きてるやつを虐げるみたいな、はめるみたいな、そういうのが一番気に入らないからよ。それが一番だけど面白いよ。なんかこういう風に家もなくなったけど、ね、こういう風に生きるのが、ね、俺はそう思ってんだよ、自分の人生が。自分の人生が一番だなと。ね、こうやって家もなくなった。ね、金もねえ、みたいな。だけど楽しいことあるよ。ね、さっきキャリスレーダーに、そういうように、てめえに俺の気持ちがわかるから、面白いじゃねえか、お前この野郎って感じだもんね。ね、MC8 が一番最初に口切って、ね、今誰が言ったんだって。いいじゃねえか、俺は、つってよ。パウダーに言えるこの俺、ね、それが一番、そう、一番かっけえなと思ったよ、ね、俺は俺の理想で生きてるから、ね、その理想ができてるから今、ね、確かに戦争とかは、ね、その地震発生装置や気象変動装置とかはね、暗くして人々を幸せにするってことはできない、ね、だけどこの世界のトップのね、パフダディやそのシンジケートの人間たちがね、そういう反応を、またケリスレーターもね、そういう反応して俺に、人間がよく出てるよ、うん、ここはもう2日ぐらいやっぱシオンとかも俺に逆らってこないもんな、ウィンドラもな、ドライダーじゃねえ流星が、うん、そう、あの、ライダーじゃねえ流星あたりに俺も噛みつかれるのとかすっげえムカつくんだよ。で、流星もなくなったしよ。な？俺を芸能人にしてほしいとか、かっこ悪いやつもいるから俺を芸能人にしてほしいとかよ。でも俺に言うんじゃねえよって。な？ほんとに。自分でそんなやれよ、オーディションとか受けに行ってって言ってたんだよ、前。1、2週間前ぐらいとかよ。ね、今でも若い人間たちはそういうふうにね、麻薬や、ね、買春買春とかして、ね、金欲しいみたいな、それでいいじゃない、そういうところがあった方がこれからもね、それになったね、そのパーティーの主催者だよな、そういう人間はやっぱ言われたら金払えとね、勘違いすんじゃねえぞとね、そこを目指すのもいいよ、そういうパーティーの主催者みたいな、俺はそこに参加してね、ちょっと苦しみみたいなね、3日1週間ぐらい監禁されて、いろんな人間に何十人も何百人もセックスされるみたいな、ね、男でも女でもそうじゃねえか、ね、そういうのがあっても金もらえるんだったらみたいなさ、ね、そのビデオ撮られて一回許すられてね、金払ね、ちゃんと金払って払えば、ね、後から仕事がもらえるみたいなね、そういうのもあんだよな、わかるか言うのな、この日本国民バカども、特にそれ出るやつらな、レイキビーターセンやステファニー・ゲルマーだって言ってんだよ、そうやってそこに行ってごめんにされたみたいな言ってねえのお前、言ってんだよほらゲルマーな、言ってもいいよっつっても言うけどよ、
なんつうの、金払って、ね、仕事もらえたっつってんだよね、金も。ね、資生堂の仕事とか、化粧品だよな。自分もでもびっくりしたって。言ってんだよ。だそういうのはあるよ。な、行きたくて行きたくてしょうがなかったって。礼儀のね、すげえ素直に言ってたよ、俺に。ね、ほんと。そこに行ってんつってさ、ね、ちょっとだってやってもいいやと思って、ね、すげえやられちゃったやつってさ、ね、でそのところビデオ撮られたやつってさ、で金に取られて、で絶対殺されるなと思ったからね、あの金払って、そしたら仕事くれて本当にびっくりしてるって、ね、もうそれ以上にお金入ったみたいな感じだったよ。そういうのもあんだよ、ね、だからこそ何十年もバレなかったんだろって。パブダディも金納めてるからな、政治家に。そういうの分かんねえと、ね、そういうのも俺がやらせてんねえ、ずっとな。それでいいと思ってるから、ね、もうほんと俺のことなめんじゃねえと思ったね。キャベツレターにも言ったけど、俺に向けんじゃねえよ、見にくい心、おめえがいけねえんだろって。自由にやらせてって、おめえが自由に言ったんだろと、な、俺も自由にやりてんだよとな。俺は金があってもそういうとこ行かねえんだよ、もうな。行くのもね、1対1のね、あのね、あのデリヘルぐらいから始まってよな、ソープランド行ってね、ヘルスとかよね、ちょっと付き合いでピンサロとかよね、そういう感じだよな。ピンサロとかあんま行きたくねえからよ、安いし、わかるね。いい女はあんまいないんだよ、ピンサロって安いからよ。ね、ね、そういう、あの、自分が働いてるところとか、ね、その付き合いとかで、そのぐらいのお金がないとかで付き合わなきゃいけない時とか、男はあんだよ。な、子供わかんねえかもしんないけどよ。ね、自分のが勉強してこなかったりとか、努力してこなかったからいけねえとか、そういうのも実感してるよ。な、そういう時期もあったよ。今は勉強したから、ね、あの、だって自分の金でもいろんなところで世界でも女ね、買ったりとかしてさ、いい、あの、割といい思いみたいな自分で決めてるからよ、その女もさ、すっげえ可愛かったなとか言ってんじゃん、俺ね、そういうのもあったよ、確かに。だけどもうそういうとこも抜けたからね。で俺大人数でセックスとか好きじゃねえんだよ、もうやってきてねえからそういうのね、そういうチャンスなんていくらでもあったよ、俺は。ね、俺とかモテるからさ。ね、ね、AV 女優連れてきてくれたって言ってんじゃん、俺が好きだった。ね、後藤恵理子さんとかさ。ね、本当に。俺のための女が17歳の時に決める、18歳の誕生日から AV 女優やってさ。ね、そのこととかも今まで話したと思うけど、そういうのもあったよ。敬語できないよねって言われてさ。なんかちょっと金ができないって言って俺なんてさ。給料もらえねえんだよ、絶対行ってこいって、勝ち込み行ってくからって言ってさ、ありがとうって言ってさ、ね、うん、でも大丈夫だと思うってさ、でも本当に行ってこいよって、ね、ただでやられたとか、気に入らねえだろって、無事でやるって言ってよ、ね、契約してんのにって言ってよ、で、無事、最後100人抜きしてよ、生で、ね、今度もなんかつけねえとかだよ、つけてるやつもいたって言ってんだよ、でもね、それはもうその男優によるんだよ、ね。で、マンコ蹴れるとか言って言ってさ、蹴んだろってさ、やっぱ5人ぐらいやると蹴れちゃうよねとか言ってさ、絶対蹴れるっしょとか言いながらさ、でもこれでラストだからとか言ってさ、私も金欲しいしって言ってさ、どんぐらいだって言ってさ、多分6時間ぐらいはかかると思うとか言って言ってさ、頑張れよって言ってさ、6時間か8時間かなってさ、俺今なんか言ったら10時間ぐらいかかったんだよ、大抵でも6時間ぐらいかかるっしょとか言ってさ、頑張れよって言ってさ、そんなのもあったよ、ね、じゃあきちんとキムタクとかもやったんだよ、その女は。俺の同級生だけどよ、俺と知り合いだからできたって言ってよ、すげえ感謝してんだ よ、ね、敬語のおかげだっつってよ、本当の話なんだよ、うん、俺もそんなの、 ダサくねえからよ昔から、ね、だけど俺は普通に行きたいんだよ本当に、ね、やりたいやつやればいいじゃねえか、ヤクザだってそうだしよ、ね、芸能人だってそうだし、会社も売春も麻薬もそうだよ、やりたいやつがやってんだろって、
ね、たまにはその中で無理やりやられたみたいな感じとか、ね、言ったりするやつもいるけど、やってるやつなんて大体わかるじゃねえかよ。ね、そういうやつ付き合ってから無理やりやられ、ね、やらされたみたいな感じで言うやつはいるよ、事件みたいな感じにしてよ。ね、だけどやってるやつは大体わかるから、な。そうじゃねえか、みんな。ね。そういう汚いやつもいるよ、確かによ。ね。ほんとに。ね。それなんだけどよ。俺、ほんとにそういうのも含めて、ね。それはそれで平和なんだよ。俺の中でね。行って、手込みされたとかなんなんだ、みたいな。そんな噂なんか絶対分かるに決まってんじゃないかよ。人間だからよ。行く前に絶対みんな分かってるから。ね、芸能界がそういうところだって分かんだろって。ね、それでも金欲しいから行くんだろって。ね、俺のこと一番最初に裁判にしたやつだって5歳の時によ、俺が先にジャニーと会って、その後に行ってよ。ね、俺が稽古みたいに、ね、頭も良くないし、ね、運動神経も悪くて喧嘩も弱いから、つったら、うんち金ないから、俺んちだって金ねえよって。ね、テレパシー話したっつったじゃないか。ね、それでも、分かってんの？って結論の中に、おちんちん入れんだぞっつってさ、ね。で、口でもなんかそういうふうにやんなきゃいけないかもしんないんだとっつってさ、その時はフラッチョっていうのが分かんなかったんだ、俺ね。で、精子が出るっていうのはさ、こうピストンのして精子が出るとかも分かってないからさ、口で掃除させられたとか、なんかよく分かんないけどっつってさ、ね。なんかなめなめしなきゃいけないんじゃん、おちんちんとかさ、言って、それでも大丈夫とか言ってさ。僕お金がそれでも欲しいんだってさ、自分の、お前の人生だから、ね、金なんてやつさ、一生懸命勉強すればバカだっつって、初めからできるやつなんていねえし、ね、お前諦めないで、ね、勉強もスポーツをやれっつったんだよ、その一番最初のサーブ、サーブやつにね。だけど、僕、本当に頭も悪いし、俺、自分のことを身体障害者だと思うもんとか言い出してさ、ね、そんなことねえだって、普通にお前の気持ちをちゃんと聞けるし、ね、言葉も間違ってねえからよっつって、そんな俺はお前が運動神経が悪い、ね、この会話、テレパシーの会話して、お前が運動神経悪いだとか、ね、頭が悪いとも思わないぞっつって、ね、だからお前が諦めてるだけだろって。だけど僕は本当に頭も悪くて、そうね、運動神経も悪いし、喧嘩も弱いんだとか言って、僕んちお金もないから、そういうふうにお尻に入れられても、舐めたりしてもお金欲しいんだとか言って言い出したからさ、でもお前そういうふうに自分で、ね、お前の人生だから、お前が決めて、それでいいんだったらそれでいいんじゃないっつってさ、ね、俺なんか、いいことは、いいとこじゃなく、いいとこだよねとかなんか、いいとこじゃなくて、血つながってないから親戚だろっつってさ、その聞いてるよってお前のことっつってさ、ね、さ、あ、そうだ、いい、親戚だとか言ってさ、なんか、親戚も分かってなかったんだよね、さ、バカだから。今でも分かると思う。親戚な、っつってさ、そう、親戚とかってさ、っつって。な？だから、お前が自分で決めろよ、っつってさ、今向かってるんだ、とかってさ、言ってたから、そうなんだ、っつってさ、気分あったんでしょ？ジャニーさん、とかってさ、言ってたから、あったよ、っつってさ、え？あいつビビってたよ、っつってさ、ジャニーね、あいつ変なこと俺の身やるんだって、お弁当潰してやろうと思ってよ、さ、膝の上に乗っかってってやってや、こいつやってんなと思ったけど、あいつすげえビビってたね、さ、ね、俺もジャニーズ入るかって言われたんだけど、さ、ね、本当ジャニーがなんか警部がダメってさ、ね、そういうのになったんだよ。あいつはもう本当だよ、あんまりでも、やっぱあいつ、でも、自分では、ね、そんなことやってないとか言う、俺の、ね、俺の親父とお袋とかの前で、ね、子供を虐待してるみたいな、性虐待してるみたいな感じで思うみたいな、そういうふうに言われんだよねとかなんか言ってごまかしてたけど、あいつやっぱそうだったんだっつってさ、ね、とか言ってさ、で、僕がお父さんと母さんから聞いてとか言ってさ、そうなんだっつって、あと親に言おうっつってさ。でも、それ自分で決めたんだったらそれでいいんじゃんっつってさ。でも今だと帰りは引き返せるじゃんっつってさ。お前俺の話聞いてどう思うんだよっつってさ。お金、警護の話聞いてもお金欲しいから行くとか言ってさ。終わったっつって。頑張れよっつってさ。お前の人生だからっつってさ。
俺あの器具はどうすんのとか言ってさ、それで聞いてきたから、俺普通に頭いいし運動神経もいいから自分で勉強してね、スポーツとかも頑張って、今俺サッカー選手になりたいんだよって、サッカーと野球ね、サッカーの選手になりたいと思ってるからつってさ、ね、勉強もしてさつって東大行ってみたいなさ、ね、お金稼げよつってさ、ね、あの医者にもなりたいんだよつってさ、サッカー選手で医者かっこないとか言ってさ、言ってさそんな感じだったんだよね。そうで、まあ結局、まあ、それは叶ってないけどね俺はね。でそいつは言ったんだよね。まあみんなも知ってる人、知ってると思うけどね、知ってる人間だと思うけど、本当でもあの世の中っていうのはさ、やっぱ支配の中にあって、その勉強できるとか道を歩けるとかさね、綺麗な道を歩けるとかね、その施設を使えるとか本が読めるとかね、その本当に王様のおかげだからね、みんなね、そういう感謝がないといけないし、その王様以上の生活を送れないってことだね。そういうのが分かんないとね、だからいっぱい稼いでるみたいなやつ、人間とか日本でも世界でもいるじゃねえか、ね、だけどそのほとんどの大金を、ね、制約してあの財産を渡されるっていうことを知らないといけないよね、みんなね。実はそんなにあれね、資産は計上されてるかもしれないけど、そのお金を全部使えるとかないからね、そういうのよくみんな分かんないとダメだね。そんなにすげえ王様以上の権力や富とかっていうのは絶対にあのどこの国でも持てねえからよ、ね、本当俺のこと舐めんじゃねえぞお前って、ね、それでも本当舐めてねえんだったら世の中がな、人間が、人間どもがよな、それって平和にしてやるからよ、 その上で俺のこと襲わねえとな、襲っていうのは応援しねえとそういう風になんねえぞっつってんだよな。今はまだそういう時期でもねえけどよな、しばらくすれば分かるかもしれないから、まあ抵抗勢力みたいな、なんか言ってんだろ、よく名前出してるやつな、あの会長のアホな、そういうやつもいるから、ちょっとどうなんか未来なんか分かんねえけどね、警察とかも納得しだしてるしよ、ね、財閥の力も警察にも働いてるから、働き出してるから、ね、それでも YouTube のアカウントの、ね、視聴回数によるとまだ抑えられたりとかしてね、微妙なところだなと思ってるけど俺は、本当に俺に噛みついてくんじゃねえぞ本当に、そんなに明るいんだよ、大変すまねえからなって言ってんだよ、ね、俺が言うとやったら 大変なことになるぞって言ってんだよ、あ俺が言っちゃうからバカでもなんか最近噛みついてきた、ね、今でも前やってんのかもしんねえけどよ、勘違いすんじゃねえぞ本当に、クソだな。それじゃあ皆さん、またね、今もう眠いよ本当に、3時15分だもんな、時間見ろよ本当に、うん、オールナイトなんだよこれ、10月27日日曜日3時16分だよね。俺が見て YouTube のそのパフダディのやつ貼っとくからね、時間あったら見てみてよ、それじゃあさチャオ。